この世界が仮想世界であるという説がありますね。ありますね。今、って言ったけど聞いたことあるわってなったわ。聞いたことなって言おうとしたけど。あるね。この世界はより、高次な存在によって作られた、まあ、VR 空間的なね、仮想世界だという説がありますけど。そんな話もありますね。あと10分前にできたんじゃないかとかね。まあそんなことはどうでもよくてですね。まあ仮想世界だとするならばバグと言ってもいいんですけれども、この世にはいろんなバグがありますよと。すごっ。言ってきたね。言い切ったね。そんな話をね、していきたいと思います。どんな話か伝わんの？それ大丈夫なの？いきますか。まあね、聞いてみないことには。そうですね。それでは始めていきましょう。トライアド FM の花金トランジットラジオスタート。 This is your Friday night transit radio. Hanakin Transit Radio on Triad FM. 毎週金曜日夜19時に配信中、花金トランジットラジオ、略して花トラ。お相手は私、みんなのドライブヒーロー、場所とミラクル花坂ミサイル矢吹吉と昼飯もう食っちまったな。まあ行くなら、マックぐらいだったらいいかな。行くとなるとマクドナルド、オッサムタイラーです。よろしくお願いします。まあね。なるほどね。行くとなるとマクドナルドぐらいですかね。行くとなるとがマクドナルド。なるほどね。なるほどね。いよいよ解説を始める気ですか？しょうもなライフハックですね、これは。これ大丈夫なの？それ先週出るか来週出るか分かんない。確かに。行くとナルトとマクドナルドで因が踏める。なるほどね。なんか妥協とか出てくるのかな。次行けや。もういいって。なんでもうええって。もうええ。次行こう。もうええって。はい、次行きましょう。まあ、この世にはいろいろね、バグではないかという、事象っていうのはあるわけですわ。例えばですね、一番皆さんに身近なのはですね、まあ、働かないとお給料がもらえないみたいなことですね。すごい切り口ですね。今日は社会派ですか？資本主義と社会主義について話していく回ですね、きっとね。あとあれですね。お金で幸せは買えないと言いつつ、何かこう、小さなね、ジュースとかで幸せになれてしまったりとかするわけですわ。すごい幸福論の話でした。すいません。社会派ではありませんでした。カントのお話です、今日はね。行きましょう。まあそういうね、この世のバグみたいな話をですね。皆さん、まあ終わりなんじゃないかと思うわけですわ。30年近く生きてくるとね。俺これおかしいんじゃないのっていう、そういうのが経験としてあるんじゃないかなと思うわけですわ。そう、今の話の振り方で言ったら、もうとんでもね、大層な話しかできないけど、いいんですか今日。そう、もっとレベル下げてもいいんですね。レベル下げてください。もちろん。そうなんだね。まあ、あれかな。じゃあ今日ちょっと芭蕉さんの話から聞こうかな。じゃあね。そうですか。最近ね、スーパーに行って、いいぞ。思ったんですよ。急に安心したもんね。急に安心したね。講義室から社会感がずっと減ったね。いいね。スーパーね。オッケー。ハイボールをね、今日飲むかと思ってですね。いいじゃん。炭酸水を買おうとしたんですよね。はい。そしたら親とあることに気づいたわけですわ。天然水の方が高いぞと。なるほほどね。はい。炭酸水の方が炭酸というね物質を、入れる一手間が加わっているはずなのに、なぜか炭酸水の方が安いわけですね。これはなぜなのかと。バグじゃないかというね。確かにバグ新発見をしたわけですね、私は。なるほどね。よかった。安心してください。これぐらいの温度感ですね。でもあんま考えたことないね。確かに。そうなんですよ。ね。これ何でだか分かりますか、お二人とも。いや、考えたことないよね。分かんないです。もう分からないですっても考えることを放棄してる人もいますし、そうね。やつも今いるなと思ったけど。そう。こいつすげえなと思ったけど。ラジオってそういうものだったんだと思って。そうなんだ。そうだとしたらこのラジオ3分でマジで終わる可能性あるけど。いいですか、仮説。はい。
炭酸ペットボトルっていうのは炭酸に耐えられるために、はいはいはい。ペットボトル自体があれですよね、丸の形をしていると。はいはいはい。四角のやつよりも加工費が安い。あー、なるほどね。ペットボトルの形というか、まあ、製造費の話ですね。そうそう、製造費の側で吸収できるんじゃないっていう仮説。はあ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 。で、これ反論ね。はい。じゃあ普通の水も丸にすりゃいいじゃんで終わりなんだよね、多分。それはそうだね。はいはいはいそう。だから、ちょっと違うかなっていうところまで考えてました。っていうところまで考えてたら、考えるの放棄してた人間がいたから、なるほどね。それでいいんだってなっちゃった。楽を覚えた子供みたいになっちゃった。なるほどね。何かね。天然水とそうじゃない水でその原価が違うとか。おー、なるほど。はい、ここで考えるのをやめましょう。はい。やめていいですね。やめました。僕の得意技ですけど。はいはいはい。もうね、矢吹さんが答えにたどり着いてしまっていると。あー、なるほどね。それが答えなんだ。意外と天然水にかかる労力っていうのはね、結構あるっぽいですよ。要するに、水源を見つけて、その水源がこれから何年間、水を湧き出すっていう保証を枯れずに取れて保証をあれしてっていうのをね、であとその運搬費もそうだろうし、その水源からの引いてくるそうかそうか、なるほどね。運搬費みたいなのを考えると、ただの水に炭酸を入れる方が安いということなんですね。へー。そうなんだ。僕そこまで考えてなかったですね。なんか天然水ってちょっとありがたそうな水なんで、ちょっと高いのかなって思ったですね。まあ理論それぐらいの現実そうだね。感じだね。まあ要するに天然水って書いてあるものは本当に天然水だったんだという話ではあるんですけど、ちょっと嬉しいね。騙されてなかったんだ。そこをさ、あれする人いんの？疑う人いんの？でもね、なんかね、思うよね。天然水ってこれ本当に天然なのかなって思ったことねえわ。そうなんだ。水のさ、はいはい、ペットボトルのところ見るとさ、採水値って書いてあるよ。そうなんだ。はいはい。そうそうそう。だからどこで取ってるかはそこ見りゃわかるみたいなね。だから天然は天然わかんない。そこまで偽造してんじゃんって言ったらそこまでなんだけど。確かに。あとなんだっけ、南アルプスの天然水とかだとさ、水色のサントリーが出したやつね。はいはいはい、あります。あれたまにね、変わってるから。違うところにそう、南アルプスのっていう文字だけなんか別の山に変わってたりする、たまに。はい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 。ちょっとさ、はいはい。そこまでじゃないんだけど、この世のバグの話ね。コンビニでさ、水買うときにさ、500ミリペットボトルあんじゃん。水のやつね。あれ手に取ってレジに向かうときにさ、一回立ち止まってほしいんだけど、いや、2リットルの方が安いぞってならない。まあでもそうね。これこの世のバグだと思ってんだけど、俺。はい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 。確かに確かに。ありますね。あれなんなん？あれバグじゃね？バグだね。あれなんでなん？いや、わからん。わかんない。いや、わからん。ほら、もう、これはね、マジで神様7日間失敗説あるよ、マジで。水の名付けすらできない。あれなんでなんだろうね。需要と供給の話なのかな。まあ、まとめて買ったら安い理論と同じなんじゃないの？2リットルペットの方が買う人がたくさんいるから、大量生産できるから安いのかね。でもそれしかなくない？ 500 と2リットルの差って。だってどう工場の設備的にっていう話なのか。そう。なるほど。もう分回せるからそっちの方が安いみたいな。小さく小分けする労力の方がかかってるんじゃない？そう。だから小さく作る方が、だから大変なんかな。小分けにする。水の、どうですか？ジョブチューンさんやりませんか？やってる可能性あるけどね。すでにね。原田泰造さんが驚いてる可能性ある。目ひんむいてね。目ひんむいて。って言ってる可能性あるけど。ウッディみたいな顔してね。ウッディみたいな顔してる可能性ありますけど。どうなんですかね。じゃあ、この世のバグでした。不思議だね。何かありますか？矢吹さんは。
これどうだろうな。違いがよく分かってないものがあって、なんだっけ。なんか横断歩道とかでボタンを押してくださいみたいなのがあるじゃん。あるね。あれなんか障害者用のやつあるじゃないですか。うん。あるね。なんかあれ押しちゃいけないみたいななんか雰囲気っていうかあれないですか？押す必要がある場面になったことがないかもな。うん。あ、そうなんだ。そうかな。どういうこと？夜遅くてみたいなこと？なんかあれ押しても信号機変わるじゃないですか。変わるよ。そういうことね。そう。だから普通に押していいのかなとか思って押すんだけど、なんでわざわざ分けられてるんだろうっていうのが。分けられてるの？そもそもそういうのって。なんか白色と黄色のやつで分かれてないですか？あ、そうなんだ。分けられてるけど、じゃあ矢吹吉は、車椅子専用の駐車場にガンガンに止めるってこと？いや、それはないな。分けられてるけどわざわざ障害者用のボタンを押すってことでしょ？なんかでも障害者用のボタンしかない時なくないですか？あ、そういうことだよね。障害者用のやつしかなくて。そう。ああ、そういうこと？そう。それに会ったことないな、多分。ごめん、これただの疑問になっちゃった。本当にただの疑問になったし、ただの疑問が伝わってないから、やめよう、なし。この世のバグ、矢吹吉の頭だった可能性。何にも伝わらなかった。分からなかったな。ちょっと分かんなかったな。ちょっと分かんなかった。それでは花虎エンディングのお時間でございます。やったー。今週も最後までお聞きいただきありがとうございました。どういうことこれ何？ラジオの世界線がバグった話。平行世界に飛んだ話だよね、今日ね。その通りです。いいぞ。ありがとうございます。いいぞ。それではこれまでにいただいた感想などをいくつかご紹介させていただきます。第31回は横須賀線バンドいつも何度でもにいただきました。翔太さんありがとうございます。ありがとうございます。面白すぎでしょ。唐突な歌見たライブ気持ちよかっただろうなということでいただいています。ありがとうございます。緊急救急救急バーでございますか？来ましたね。私のやつも使っていただいております。緊急救急バーね。緊急救急バーハッシュタグでね使ってくださってます。こちらはあれですね。私が結婚式の帰り道。電車の中で、遭遇した不思議な出来事のエピソードトークでございますね。要するにそんなことあるんだねっていう感じ、要するに歌見たライブが始まったってことですよね。そうですね。電車の中でね。いつも何度でも歌ってみたってことですね。そういうことだね。この回もあれだったね、平行世界かなって思ったっていう話してましたね。確かにね。今日は平行世界観の話、あれも結構バグな状況だったよね。バグですね。この世のバグ。すごい超低確率で起こるイベントみたいな。そういうことなんだろうな、結局。そうなんだろうね、多分ね。神様がデバッグやめたタイプのやつだね。いいよ、来ないからどうせ。なるほどね。没イベントがね、たまに。レアケースだ。いや、緊急救急休館バーね。そっちなんだ。そこはやる必要ある。休館バーって、休館バーとキュウリってなんでどっちもキュから始まるのかなっていう偶然の一致をちょっと感動してますけどね。そういうこと？その話をするとね、ちょっと長くなるんだけど。あるんか。いや、俺その話でしたいことがあってさ。そうなんだ。細長い木のことなんて言いますかっていう話ね。細長い木？日本語でなんて言いますか？細長い木。枝をさ、こうもっと抽象的にしたものなんて言いますか？枝を抽象的に？ちょっと伝わりにくいから、これ棒って言うじゃないですか。棒ね。英語で棒のことなんて言いますか？スティック。まあ確かスティックでも言うか。これね、バーなんですよ。はい。日本語だと棒ね。
はいはいはい。こっちの向こうだとバーね。はいはい。車が走るところって何て言いますか、日本語で。車が走るところ道路ですか？道路って言うじゃないですか。あれ英語だと何て言いますかっていう。ロードですか？ロード、これ逆にしただけなんですよね。はいはい。この世にはね、そういう不思議な単語がいっぱいあるんだよ。確かに。でもね、言われてみるとそうかもね。日常の中で探して教えてほしい、俺に。このシリーズ好きで探してるから、趣味で。これ趣味で単純に探してるからさ、俺。単純に探してるんだね。なるほどね。純粋な。いや、面白いですよ。純粋な探求者がいたわけ。英訳したり和訳すると本当にそのままのやつとかあるからさ。言語学勉強すればよかったのに。これは単に趣味だからいいね、別に。はい。じゃあ、キューカンバーとキュウリの謎が分かった人はぜひこちらまでという話。はい、お願いします。はい。今の俺の話が好きだった人は、ラーメンズというですね、お笑い番組を見ると今の話やってますんで、似たようなことね、こちらはぜひコント見ていただいて、何の話をしているのかというところになってきたから終わりにしましょうかね。はい。いいかな、俺が締めちゃって。ショートさん、ありがとうございました。ありがとうございました。同じく31回から、8番地のレモンパイさんからいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。いいなぁ、楽しいなぁ、そんな場面に出くわしたいな。絶対参加しないけどめっちゃ面白い。そうだね。不審者だもんね。全然不審者。緊急救急救カンバー、こういうの好き。すごいですね。矢吹も大好きですね。いいね。タイラーの最初のね。いいね、最初のやつね。なんか耳に残るよね。なぜかこの回だけ皆さん触れてるってことはマジでこの回のこれだけは耳に残るんだ。耳に残ってるね。緊急救急カンバーね。はい、絶対参加しないけど。参加したいっすよ。参加するべきだよね。するべき。逆にこんなんだったらさ。あれでも参加したらで電車乗ってる人なんて誰も言ってこないよ、不審者なんだから。そういうテンションで生きた方がこの世は楽しくなると思ってる。まあ確かにね。なるほど。たまにやってみることあるけどね、本当に。そういう人いると混ざってみようみたいな。それこそ頭がね考えるのやめた時に。なるほどね。何なら入れたのかな。コーラスやっぱ。自分はどの役割かってこと。コーラスね。いつも何度でもに対して、4つ打ちのビートパーカッションを入れるっていうね。ヒューマンビートボックスですか。それを入れるという手もあるね。なるほど。そう。呼んでいるがね、ドンツッタッツってなったらかっこいい。そういう話で。確かに。それはかっこいいかもしれないね。相手が歌いたいものも壊せるしね、それで。いいか、なめんじゃねえ。音楽を司ってるのはリズムだぞってそういうねマウントの取り方もできますね。はちまちのレモンパイさん、ありがとうございました。ありがとうございました。このように花虎は感想ツイートをお待ちしております。カタカナでハッシュタグ花虎をつけてツイートください。いつもツイートありがとうございます。我々の活動のモチベーションにつながっております。投稿お待ちしております。もちろん普通歌も歓迎です。お気軽にお送りください。この番組が面白いと思った方は番組フォロー高評価をお願いします。最新エピソードの見逃し防止や番組の継続につながります。今お聞きのアプリから番組フォローや高評価ボタンをポチッとよろしくお願いします。それではまた来週お耳にかかりましょう。お相手は矢吹吉とおっさめタイラーと場所でした。バイバーイ。